はい、こんにちは。スプレアートイレノベルちゃんです。今メキシコに来てて特別な料理を作りたいと思って、で、そのために今ちょっと動画を撮りたいと思います。ちょっと作り方ちょっと紹介したいと思います。この前買った鶏肉です。鶏肉とサボテン、サボテンは針を抜いて切ります。で、ソースはこのチリ、チリアンチョっていうチリとこのチリです。ニンニクで、ローリエみたいな葉っぱがあって、それでソースを作ります。ワッフルソースの作り方、チリはちょっとだけ浅い。ニンニクとローリエの葉っぱもフライします。OK、 じゃあその後は、なんか葉っぱが必要だね、あれ料理をするためのその乗ってね。おーほーらー、あ、ほらほら、新しいやつやない、ほら、あ、完璧じゃん。完璧だね。完璧。アボカドの葉っぱだって。アボカドの葉っぱだね。アボカドがなるんだって。そう、アボカドになる。塩を入れて葉っぱを入れる。きれいにするために塩と洗う。ルンマのチキンにソースを入れて12時間ぐらいにそのままに置いとく。あとサボテン、サボテンも適当に入れる。で、葉っぱ、アボカドの葉っぱを入れる。入れるか入れないと味が全然違うんだって。で、その後はミッシュテはここに入れて2時間ぐらいここに。オッケー、今じゃミッシュテできたね。おはようございます。おはようございます。ミッシュテ完成です。完成。おー、めっちゃうまそうじゃん。見て見て見て、チリ、あー、乗ってるから。うん、どう、うん、味は、味はどう？めっちゃうまい。めっちゃうまい？うん。トルティーヤ。おお。トルティーヤちょっとカット。一緒に入れて、サボテンちょっと入れて。おお。あとね、ご飯も少し。おお。入れて食べる。超うまい。超うまい。めっちゃうまい。やばい。うん。ということで、ということで、楽しいと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。コメントも忘れないでください。はい、ありがとう。バイバイ。